じゃあどうも、まあ、外並走からのしっかりまくり切ってという。そうですね、うん、でちょっと厳しいかなと思ったんですけど、うん、まあ自力の時もね、はい、ああいう後ろにならないように走ってたし、その頃のようなイメージで走りました。その前転日の時もそういった準備もだいぶできてきてという話をされていましたけど。そうですね、やっぱり自力選手としての走るっていう気持ちはちょっとなかなかね、当たられるところが番手戦が多いんで、はい、まあ厳しい部分はあるんですけど、まあ奮い立たせて、うん、そういう気持ちで走れるようにそうなったらやってますけど、うん、はい、まあ、こういった結果がまたいい方向に。そうですね、まあ、1年長いですし、はい、やっぱこういった一戦を大切に頑張って積み重ねたいですけど。まあ、年齢は関係はないと言ったら、年信さんが前のレースでまくってたり、はいはい、やっぱりその競輪年齢重ねてもいい、すごい勝負が、うん、される選手も多いので。まあ同じレースで走る分にはもう年齢は関係ないと思ってるんで、うん、もうみんな同じ、そういったらね、もう戦えないんで、うん、まあ、同じレースで走ってるのは年齢関係なしに、まあ、先頭なら自力で力勝負できるように、若い選手なんかとも走れましたしね、はい、今日果敢に先行する選手をどうまくるかっていう、ね、うん、レースだったと思うんですけど。私も立岩さんらしいところが見られて、本当にこれからまた楽しみだ、はい。まあ、まあ積み重ねてやっぱり努力していきたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。